皆さんこんにちは。バーチャル YouTuber をしているメイドのリコです。アニメ、チートクス市の第1話は大好評みたいですね。楽しかったですよね、チートクス市。私はナロー経験者なのでなんてことなくないです。2話もね、楽しかったので感想を言っていこうと思います。その前に、1話でコメントをいただき、考えを改めたことがあるので先に言っておきます。まず薬の競合点にはならないよね、といった発言なのですが、やはり競合になりそうな気がします。案外近いんじゃない？野良仕事行くついでくらいでも行けそう。と言われたんですよ。確かに、もしあの2つのどちらかだとしたら、ちょっと歩けば買いに行けますよね。よっぽどキリオドラッグが混んでて買えないとか在庫切れ、もっと遠い場所だったら道具屋で買うでしょうね。良好な関係でいるには、道具屋に全部下ろして、自分のところでは売らない。というのが一番でしょうね。中途半端にポーションを下ろして、競合になるよりは、1000倍にした方が良いと思うんですよ。次はラフレシアっぽい植物の消臭について。私はラフレシアの匂いで、ハエなどの虫を呼んで、花粉を飛ばしているんだと思っていたんですよ。しかし、どうもラフレシアは寄生型の花のようで、花粉を飛ばして繁殖しているわけではないみたいです。消臭しても、しっかりと繁殖しているんですって。というか、どうやって増えているのか分かっていないみたい。この世界のラフレシアっぽい植物がどのような生態をしているのか分かりませんが、匂いを消すこと自体は良さそうです。という豆知識を知れてよかったです。ではなく、もっと重大なことがあったんです。この花、魔物が嫌う匂いを出してて、魔物よけになるんです。その匂いを消すとどうなるか。完全に失念しておりました。この町は大丈夫でしょうか？魔物に襲われないかしら？最終回で、これが原因で魔物が一挙に襲撃してくるイベントがあったら楽しそうですね。1話のフラグ回収なんて素晴らしいじゃないですか。楽しみに見れますね。そしてコメントにいくつかあったのですが、くまくまくまベアや、白蓮の覇王と同じ制作会社なんですって。この会社はこういう改変をしたがる人たちなんですか？それとも、たまたま監督や作家がこういう構成にしろって言われることが多いのでしょうか。なんで自分がこんな状況にみたいな作品はあるにはありますが、あれは前知識がなくても大丈夫なような展開の仕方じゃないですか。前情報を何もかも吹っ飛ばしてストーリーを進めるものじゃないですよね。それでも、2話以降やオープニングでどうしてこんな状況になったのかというのは教えてくれますよね。というのを期待して、チートクス市の第2話を視聴しました。前振りが長かったですね。それでは本編いきますよ。これよりネタバレと批判を含みますので、嫌な方はチャンネル登録をしてからブラウザバックしてくださいね。あなたの体調の方が大切ですから。いいですか？始めますよ。それではチートクス市2話のあらすじはこちらです。町の警備を任されている傭兵団のお悩みを解決してあげよう。です。いやー、2話でも、起承転結の、についてはやりませんでしたね。このままやらないのかな。本当になろう未経験者。というか原作未経験者お断りなアニメですね。もう、そういうアニメなんだね。と割り切ってしまえば、見れる方なんじゃないかと思います。私がこのアニメ見ている時に使っている D アニメストアって22時30分から配信で、すぐに見たんですが、睡眠時間を増やした方が健康的だな、とは思いました。私が言う感想は、原作をあまり知らない人として言うものですからね、断っておきますが。そもそも、私が読んだ一巻のお話なんてやってませんからね。今回やったのって何巻のお話だったんですか？この作品が好きな人からしたら、視聴は時間の有効利用だと思うはずです。まずは何からいきましょうか。傭兵団の団長さんが、エナジーポーションの愛飲家で、運営費を食いつぶしているジャンキーってお話からしますか。夜中にこっそり、多い時で5本も飲んじゃうほどにハマってしまっているようなんです。
ですから、どうにかエナジーポーションを傭兵団にタダで融通してくれないか、ということです。その前に、エナジーポーションって何？ってずっと思っていたのですが、1話で説明がありました。疲労回復とか覚醒作用とかの効能があるようです。モンレナとかレッドブルみたいなものなんでしょうね。ポップに表現しててごまかそうとしてますが、もう完全に役付けですよね。役付けも大変なことですが、過剰摂取で死なないんですか？みんな、ただただ、うまい、と飲んでますが、どんな薬も何倍もの効能になる主人公が作ってるんですよ。一瓶も飲もうものなら、数日は眠らずにギンギンで活動し続けそうなものですが、大工のおじいちゃん以外、これを飲んでも誰一人ハッスルしないんですよね。飲みすぎて効かなくなり、ただの美味しい飲み物になっちゃってるのかしら。でも初めて飲んだ人も変わっていませんでしたね。効果には個人差があります。とは言いましたよ。でも、今までどんなものでも通常以上の効果を生み出してきたくせして、このポーションだけ個人差がある。しかも、効果を出したい人間にだけは都合よく確実に発生する。というのは道理が通らないんじゃない？もう、ガバガバポーションに改名したら？あとは、幽霊のミナについても。幽霊、なんですよね。みんなに見えるし透けてないし物を普通に持てるしご飯食べるし。幽霊設定必要？主人公の社畜設定並みに何にも活かされていませんが。ただの、空を飛べて家事万能な美少女、なんですよね。キャラ付けするなら、その設定を十分に活かしてあげましょうよ。人事部にいたら無能。とまでは言いませんがあまりできなさそうなイメージですね。ああ、そういえば。ラフレシアっぽい花の活用シーン、早速出てきちゃいましたね。肥沃な畑なのに、何も植えていない意味不明な土地に薬草を栽培し始めたんです。何も植えていないのは休耕期だからでしょうか？だったら薬草植えちゃダメですよね。どうして余してるんでしょうか？農業に詳しくないので、ご存知の方がいらっしゃいましたら教えていただけると幸いです。それで、魔物か獣にその畑を荒らされて困っていたようです。そこで、ラフレシアっぽい花から作った撃退スプレーを畑の周りに振りかけて解決。私が想像していたのと全然違いましたね。すごく普通な活用法でしたね。いや、でも、ラフレシアを取り尽くしてしまって、みたいな展開が用意されているかもしれません。最終回まで見ましょうか。動画は、文章を書けるようでしたら作ります。皆さんも一緒に見続けましょうね。今回のレビューはいかがだったでしょうか？このような感じで、私が思ったことをありのままにレビューしていきます。このような私にレビューしてほしい作品がありましたら、概要欄にあるリクエストページよりリクエストをお願いします。気に入っていただけたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また次回、レビューしたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。